続きまして、名古屋市立滋賀中学校1年生から3年生35名による女性三部合唱、作詞永瀬真代子、作曲信長貴富、曲名は女性合唱とピアノのための空の名前から天空歌、指揮は山本隆秀先生、ピアノは3年生の稲垣柚葉さんです。
名古屋市立滋賀中学校の皆さんでした。ありがとうございました。